ですか。目指せコンパクトシティ東戸塚。皆さんこんにちは。東戸塚まちづくり開発委員会事務局の藤吉祥子です。ここからの時間は目指せコンパクトシティ東戸塚。この番組では東戸塚の街はどのように生まれたのか、これからどうなっていくのか、そして街づくりとはどのように進んでいくのか、より良い街づくりを目指して東戸塚の街づくりにまつわるトピックスをさまざまな切り口でご紹介していきます。今日もモレラ東戸塚スタジオから生放送でお送りします。今日はね、このスタジオの前は薄曇りというんでしょうか、先ほどまでね太陽が出たり引っ込んだりという状況で、夜遅くから雨という予報も出ています。では今日のオープニングソングお聴きいただきます。シーナ&ロケッツでレモンティー。今日のオープニングソングをお送りした曲はシーナ&ロケッツでレモンティーでした。FM 戸塚目指せコンパクトシティ東戸塚、生放送でモレラ東戸塚スタジオからお送りしています。先ほどねオープニングソングかっこいいですね。シーナ&ロケッツ、1970年代から活躍して本当にね当時おしゃれな、はい、ということでね素敵な曲でした。はい、今日はですね、まあゴールデンウィーク前ということで、この東戸塚でのイベント情報などをお届けしたいと思います。まあ、FM 戸塚のホームページにも掲載していますが、4月29日土曜日祝日ですね、このスタジオの目の前にありますモレラパークで FM 戸塚開局14周年記念イベントを開催いたします。まあ、毎年恒例のイベントでありますが、ね、地域の皆さんのステージとか、あと式典の部ではね、あの行政の方々の、まあ、ご参列で、開催しているわけですけれども、今日は内容について少し詳しくお知らせしたいと思います。皆さん4月29日土曜日、はい、まずねイベント開始については午前11時になります。午前11時から式典の部を開催いたします。最初はねこう丸山組さんの呼び込み代行ということで予定しています。11時からは丸山組の呼び込み代行。丸山組さんはね、堺区で主に活躍されている太鼓の、チームなんですけれども、丸山二郎さんというリーダーの方、いつもこのFM 戸塚の開局イベントで、こう勢いをつける演奏を、ね、していただくんですけれども、今年もご出演の予定になっています。皆さんお楽しみにしていてください。そして11時10分からは、式典ということで行政の皆様のご参列で行います。今日はねあのステージの部について少し詳しくお話ししたいと思います。まずステージの部に関しては12時半スタートとなっています。12時40分からはおはようさくラジオのパーソナリティの皆さんの番組紹介など、また、自己紹介などをしていただきます。皆さんおなじみの月曜日の伊予木和彦さん、それから火曜日の川端梨紗子さん、そして水木金の、渡辺あゆみさんのご出演になります。それから続きまして12時45分からは戸塚井戸端会議の番組の、ご紹介をしたいと思っています。
まあ、戸塚井戸端会議でおなじみのパーソナリティの皆さんがステージに立って、ね、あのトークをしてくださる予定になっています。このようにね、パーソナリティの皆さんのステージ予定していますので、いつもはこうラジオで声しか聞いてなくても、当日お越しいただけるとパーソナリティに会えるというね、特権がありますね。はい、続きまして12時50分からは横浜ハーティースポーツクラブの皆さんのチアダンスの披露があります。この横浜ハーティースポーツクラブさんでは、万葉館、ね、で主に練習している方々が今回、ステージをやでチアの、ね、ダンスを披露していただくことになっています。そして、まあ、1時からは、月曜日戸塚井戸端会議のパーソナリティでおなじみのカホさん、ね、カホさんの、歌のステージがありますね。もうやっとカホさんの歌が生で聴けるということで、このモレラパークのステージで披露していただく予定になっていますので、皆さんお楽しみに。続いて1時10分からは伊予木和彦さんのステージになります。伊予木さんもね、今年の4月におはよう桜ジオに加わっていただいて、ね、放送をしていただいているわけですけれども、伊予木さんの弾き語りの3曲をね、とっておきの3曲を披露していただくことになってますので、皆さんお楽しみにしていてください。ここでね、こう長々とこう4時まで続くイベントですので、1時以降のステージについてはこの楽曲の後ご紹介したいと思います。ここで1曲をお届けいたします。ジャザノバでレッドイットゴー、お聴きいただきます。お送りした曲はジャザノバでレッドイットゴーでした。目指せコンパクトシティ東戸塚、モレラ東戸塚スタジオから生放送でお送りしています。今日はゴールデンウィークが、まあ、間近ということで、この東戸塚でのイベントのお話をしています。ということで FM 戸塚主催、 FM 戸塚主催の、FM 戸塚開局14周年記念イベントのタイムスケジュールを先ほどご紹介していました。11時から式典を開催して、12時半からステージの部がスタートとなります。各番組のパーソナリティの皆さんのステージとか、まあ、そういったことで、午後1時までのスケジュールを、ね、ご紹介してきましたけれども、まあ、12時半からはね、まずは戸塚井戸端会議、それからおはよう桜ジオのパーソナリティの皆さんのご紹介、それから横浜ハーティースポーツクラブさんのチアダンスのステージ、それから戸塚井戸端会議のカホさんのステージ、おはよう桜ジオの伊予木さんのステージが、ね、午後1時10分ということで予定しています。さてこれからですね、地域の、いろいろ皆さんのステージも予定しているわけですけれども、1時20分からは川上小学校合唱クラブの皆さんの合唱、そして川上小学校の6年生の有志の皆さんによるソーラン節の披露があります。先週のこの番組でご紹介したのは、この川上小学校特別合唱クラブの皆さんなんですが、だね、このすごいんですよね、今までのこう経歴がですね、ちょっとご紹介したいと思います。2019年にはですね、第1回全日本小学校合唱コンクール全国大会で金賞を受賞されました。
それからね、この2019年以前にも数々の賞を受賞しているわけですけれども、ね、ちょっと今日紹介したいと思っております。NHK コンクール神奈川県大会、こちらね、平成29年には見事銅賞を受賞されています。それから同平成29年には TBS 子ども音楽コンクール横浜地区大会で、小学校合唱部門で優秀を受賞されました。まあ、こればかりではないんですね。本当に毎年毎年受賞されているわけで、まあ、あのこのコロナ禍でちょっと活動がね、なかなか歌の練習ができないというふうにお伺いしていましたが、ようやく今クラブとしてね、再度盛り上がっているところだということで、今回この FM 戸塚開局14周年のイベントでステージを、披露していただきます。はい、続きましてですね、1時35分からはクラシックカルテットということで、この FM 戸塚のパーソナリティの皆さん、クラシック界のね、すごい方たちの、バリトン歌手さんだったりメゾソプラノ歌手さん、それからピアニストの方々のステージを予定しています。お名前ご紹介しますと、加藤大将さん、加藤さんはこの4月から木曜日のイブニングステーションを担当してくれています。それから吉田ありささん、吉田さんはちょうどね、この後放送戸塚井戸端会議を担当してくれてるんですけど、戸塚井戸端会議の松村優吾さんのビバメンバーとしてこの4月から加わってくださっているメゾソプラノ歌手の方です。それから、正村めぐみさんというとね、もうあのこのパーソナリティになられてから長いんですけれども、今戸塚井戸端会議の水曜日の、パーソナリティを務めてくれている正村さんがピアノを披露してくださいます。こちらもね、必見ですよ。この屋外でもね、素晴らしい歌唱を聞くことができる、また素晴らしい演奏を聞くことができるということで、私も楽しみにしています。はい、そして、1時55分からはイブニングステーションの番組紹介があります。で、2時からは、箱番組ですね、 FM 戸塚のこの目指せコンパクトシティ東戸塚、それから、大ちゃん歌さんの人生楽しみましょう、そしてラジオファミリア、そしてモナオのご機嫌歌謡曲の、番組紹介があります。で、ね、いよいよ2時、過ぎますと秋葉中学校の吹奏楽部の皆さんの演奏を予定しています。ね、秋葉中学校の吹奏楽部の皆さん、この4月に新たに、新入生が加わって、これからこう盛り上げていくというところで、張り切ってご参加いただく予定になっています。そして2時25分からは椿結衣さん、イブニングステーション金曜日のパーソナリティ椿結衣さんの歌のステージがあります。同じく2時35分からはモナオのご機嫌歌謡曲のモナオさんと、そして八木優子さんのステージがあります。2時45分からはワイトスペリオス、はい、ハマーさんとこのね、ユニットチームなんですけれども、ワイトスペリオス、あのユニットでダンスや歌を披露してくれることになっています。戸塚でおなじみですね。それから2時55分からはおはようさくラジオの水木金のパーソナリティ渡辺あゆみさんのステージの予定です。3時以降はまたこの後ご紹介したいと思います。ここで1曲お届けします。エリック・クラプトンで I ain't gonna stand for it。 お送りした曲はエリック・クラプトンで I ain't gonna stand for it でした。
東戸塚の街づくりにまつわる話題をお届けする目指せコンパクトシティ東戸塚をお送りしています。今日の選曲はね、結構かっこいい曲多いと思いますので、皆さんこの後も楽しみにしていてくださいね。はい、ゴールデンウィーク間近ということで、今日はこの東戸塚で開催されるイベント情報などをお届けしたいと思います。ちょうどね、いつ、メッセージいただいてまして、いつもありがとうございます。よいジャイアンさんからですね、このゴールデンウィークのオモレラでのイベントを教えてくださいということで、まあ、東戸塚のおすすめスポットは、今日も応援してるよということで、楽しい、藤吉さんの楽しい予定はということなんですが、私の予定はですね、やはりこの4月29日に開催されるモレラ東戸塚開局、ごめんなさい、 FM 戸塚開局14周年記念イベントですね、こちらの方、はい、楽しみにしている、そういう予定になっていますけれども、その他にもね、この近隣今緑がとても綺麗なので、いろんな公園とか犬の散歩しながら行ってみたいなと思っています。楽しい予定にしないとダメですね。皆さんの予定も聞いてみみたいですね。はい、ということで、先ほどに続きまして、 FM 戸塚開局14周年記念イベントの、タイムスケジュールについてお知らせしたいと思います。先ほどね、12時半から、開催されるステージの部のご紹介をしてきたわけですけれども、ステージの部12時半から開催して3時過ぎまでね、ご紹介しましたね。ちょっと小出しにしててちょっと分かりにくいので、最後に一通り言うので、また楽しみにしていてください。5時、5分からは、加藤レアちゃんのねステージがあります。加藤レアさんは弟の早手くんと、第2月曜日の、はい、イブニングステーションに出演してくれています。はやてくんのワクワク電車レディオのはやてくんのお姉さんですね、加藤れいやちゃん。このモレラ東戸塚のモレラパークで開催されている、あのカラオケコンテストとかカラオケ紅白歌合戦ね、もう本当に歴代のね、本当素晴らしい歌唱を見せてくれた、本当にね、その当時は小学生だったんですね。今もう中学校2年生になりましたかね。ということで、レイヤちゃんも大きくなられて、本当歌も素晴らしいですけれども、ステージ予定してますので、ぜひ皆さん、見に聞きに来ていただけたらと思います。そして3時15分からは戸塚小学校ね、戸塚小学校のステージがあるわけですけれども、横浜市立戸塚小学校は今年なんと創立150周年を迎えられます。すごいですね、150周年というと、もう戸塚区の中でもだいぶ歴史が長い学校であるということで、その戸塚小学校のね、皆さんが歌を作ったということで、その歌をこう皆さんにね聞いていただくステージを予定しています。はい、続きまして、これね、いよいよもうフィナーレになってしまうんですけど、3時25分からは神奈川県立工業高等学校吹奏楽部の皆さんによる演奏ですね、最後を飾ってくれる、どんな演奏でしょうか。はい、楽しみですね。はい、ここで一通りまた紹介しましょう。まず FM 戸塚開局14周年記念イベント、会場はJR 東戸塚駅西口モレラパークにて、式典の部は11時から開催いたします。で、式典の部の最初をこう盛り上げてくれるのは丸山組さんの呼び込み代行、それから、式典には多くの方々のご挨拶等を予定しています。それからですね、その式典の部をこう締めくくってくれるのが、柏尾地区連合町内会の皆さんによるお餅つきですね。このお餅つきをこうよいしょってパフォーマンスしてくださいますし、当日はお餅を販売しますのでお楽しみに。ということで、今度はステージの部を紹介します。ステージの部は12時半ごろスタートということで、まずは、12時台はおはよう桜ラジオ、そして戸塚井戸端会議の番組紹介があります。朝の生放送番組、そしてお昼の生放送番組のパーソナリティの皆さんの、ステージということで、番組紹介もありますのでね、どんな番組なのかも、知っていただく機会になると思います。それから12時後半には、横浜ハーティースポーツクラブさんですね、
まあ、マイヨカで活動されるチアダンスの皆さんの、ステージがあります。12時50分からを予定しています。そして1時からは戸塚井戸端会議月曜日のパーソナリティカホさんのステージです。1時10分からはおはよう桜中央月曜日の伊予木和彦さんのステージ、そして1時20分からは柏小学校川上小学校特別合唱クラブの皆さんの合唱のステージ、そして6年生有志の方々によるソーラン節の披露があります。で、1時半過ぎですね、こちらね、FM 戸塚が誇るこうクラッシュ界の皆さん、バリトン歌手の加藤大将さん、それからメゾソプラノ歌手の吉田ありささん、そしてピアニストの正村めぐみさんの、ステージがあります。1時台最後ですね、こちらイブニングステーションの番組紹介、そして2時台は、いわゆる箱番組って言って、この目指せコンパクトシティが一つかもそうなんですが、ラジオファミリアとか大ちゃん歌さんの人生楽しみましょう、そしてモナオのご機嫌歌謡曲の番組紹介があります。2時には秋葉中学校吹奏楽部の皆さんの演奏、2時25分からは椿由衣さんのステージ、そして続いて八木優子さんのステージ、モナオさんのステージと続きます。で、2時45分頃からはホワイトスペリオスさんのステージ、2時55分からは渡辺あゆみさん、そして3時5分からは加藤玲也さん、3時15分からは戸塚小学校の皆さんのステージ、そして最後は3時25分広陵高等学校の吹奏楽部の皆さんのステージということになっています。はい、長くなりましたが、ちょっとざーっとね、時間軸でご紹介しましたけれども、 FM 戸塚のホームページにも、まあ、本日頃からこのタイムスケジュールを掲載する予定ですので、皆さん、ぜひこの、ね、お気に入りのステージを見にこの会場にお越しいただけたらと思います。そしてステージだけではなくって、当日は特別番組として12時から午後4時まで枝豆純子さんと八千美さんの特別番組を予定しています。放送の方で盛り上げてくれると思いますのでね、ぜひ皆さん、ラジオの方もお聞きいただきながら、イベント広場で楽しみながら、そして、イベント広場の様子は、生ライブ配信しますので、ぜひ皆さん、いろんな方法で楽しんでいただけたらと思います。ここで1曲お届けしたいと思います。次にお届けするのはですね、はい、沖野秀也さんで Still in Love、 お聴きいただきます。お送りした曲は沖野秀也で Still in Love フィーチャリングナバーシャテイヤでした。はい、今日はイベント情報ということでいろいろお話ししてまいりましたけれども、早いもので1時間が経とうとしています。皆さん、ここでもう一度お知らせいたします。 FM 戸塚からのお知らせになります。4月29日土曜日に FM 戸塚はおかげさまで開局14周年を迎えます。地域の皆様とリスナーさんに感謝の気持ちを込めて、4月29日土曜日祝日、開局14周年記念イベントを開催します。 JR 東戸塚駅西口すぐのモレラパークで朝11時から夕方4時まで開催予定になっています。雨天の場合は翌日に順延します。 FM 戸塚のパーソナリティとしても活躍中のアーティストの皆さんや地域の皆様による音楽やダンスのステージ、そしてお餅つきパフォーマンスや縁日もありますよ。また当日はキッチンカーも出店しますのでお楽しみに。
そしてね、予定があって行けないという方、ぜひご安心ください。ライブ配信がありますので、画面の向こうからでもご参加いただけます。また特番の放送ですね、当日の特別番組に関しては、パーソナリティイブニングステーション火曜日の、ドラッグクイーンの枝豆純子さんと、戸塚井戸端会議金曜パーソナリティのダンサー DJ タコ神様の八千恵美さんですね。レアな組み合わせでお届けする特別番組は、お昼12時から夕方4時までラジオでもお楽しみいただけます。4月29日はイベントやラジオ、そしてライブ配信などね、盛りだくさんでお届けしていきますので、今ラジオをお聞きのリスナーの皆さんも一緒に楽しい時間を過ごしませんか。皆さんの参加をお待ちしております。はい、そして今日はね、地域のイベント情報ということでちょっとお届けしてまいりましたけれども、私ちょっとねこれいいなと思って見つけましたのが、近くにあります東戸塚地区センターで行われるね、椅子に座って楽しく運動ということで、高齢の方でも参加いただける体操の、講座を見つけましたのでご紹介したいと思います。5月11日、それから5月25日、6月8日、そして6月の22日ですね。こちら各日、10時から11時となっておりますが、場所は東戸塚地区センター中会議室2階にあります、会議室ですね。対象は一般の方々、参加費はね2000円になってます。全4回分で2000円となっています。椅子に座ったままストレッチやさまざまな運動を行い体を動かしますということで、年齢のね、高齢の方でも参加いただける体操の教室になっているようです。やはりね、最近私思うのは、やはりいくつになっても筋力を衰えず、体の関節を柔らかくってしているのが健康の秘訣かなと思っています。ぜひ皆さんね、このいい季節なので散歩されて運動される方も多いのかなと思いますけれども、こういった地区センターで開催される体操教室などに行ったらいろんな方と出会えますしね、ぜひ申し込んではいかがでしょうか。申し込み状況とか応募する方法はですね、東戸塚地区センターの、ウェブサイト等でできるようです。はい、抽選があるみたいですね。申し込んで、抽選会があるようですので、皆さん何かわからないことがあったら東戸塚地区センター 045-825-1161 までお問い合わせいただくと良いかもしれません。このモレラ東戸塚からすぐの、ね、ところにあります東戸塚地区センターで、開催される椅子に座って楽しく運動、5月11日、25日、6月8日、6月の22日、開催されます。ご紹介しました。はい。でね、皆さんにいろいろとこの春のイベントの情報をお届けしましたけれども、まだまだこの地域、いろんなイベントを、予定しているようです。あと、イベント会場に行って楽しむのもよし、それからこのいい季節に、いろんな散策っていうのもねしてみたいと私は思ってるんですけど、はい、先週ね、ちょっとご紹介した栄木本町にあります素敵な公園ってご紹介しましたけれども、ふれあい樹林というところがあるんですね。栄木町にありますふれあい樹林、緑がね保護されている、横浜市から保護されている地域のようです。本当に足を踏み入れるとここは森かなと思うぐらい、ちょっとこう歩け散策してちょっとこう山を登っていくようなイメージですね。その登り切ったところにも素晴らしい光景が広がっておりましたけれども、ぜひ皆さん森林浴をしてはいかがでしょうか。はい、目指せコンパクトシティ東戸塚、11時から生放送でお届けいたしました。ぜひ来週もお聞きいただければと思います。この目指せコンパクトシティ東戸塚をお聞きいただくときは、ぜひお手元に東戸塚まちづくりマナーブックを、この東戸塚のまちづくりに関する情報が載ってますので、このマナーブック、モレラ東戸塚のフードモールや、
この FM 戸塚のスタジオに設置してますので、欲しい方はぜひお越しください。はい、最後はですね、ここで、また素敵な楽曲をお届けしながらお別れしたいと思います。最後にお届けするのは、はい、ピーター・フランクプトンで Baby I Love Your Way をお聞きいただきながらお別れです。ここまでのお相手は、東戸塚まちづくり開発委員会事務局の藤吉祥子でした。この後12時から戸塚戸井戸端会議は、吉田ありささんがお届けします。ぜひこのままお聞きいただけたら嬉しいです。それでは皆さん、また来週お会いしましょう。さようなら。